前の車両のドアが開きます。ドアが閉まります。ご注意ください。ご案内いたします。ただいまから当列車はこの先の踏切にて一旦停止し、踏切の安全確認を行います。まもなくいたしますと列車停車をいたします。お立ちのお客様、つり革手をご利用ください。まもなく列車停車いたします。ご注意ください。急停車失礼いたしました。ただいま踏切の安全確認が取れましたので、ただいまより運転を再開いたします。電車動きます。ご注意ください。